Soleil e yōkoso! Yōkoso irasshaimashita! O mochikawari desu ka? Sore tomo tennai de o meshiagari desu ka? Eat-in 2名様, kochira no teburu e dōzo. Tadaima menu o mochi itashimasu node, o machi kudasai mase. Kyou no osusume wa twining no Earl Grey ne. 私が気に入って取り寄せた紅茶だから間違いないわよ。ケーキのおすすめはフルーツショートケーキです。ですから、アールグリッドの相性バッチリなんですよ。ココナッツ、配達用のケーキ3つ、兄様から受け取ってきてくれる？かしこまりました、しぐれ様。 こういう力仕事こそ私にお任せくださいませ。小豆は3つともプレゼント用のリボンがけね。めんどくせえなあ。あいよ、リボン切れそうじゃねえか。ったく、使ったやつが注文入れとけよな。<笑>またまたいらっしゃいませ。 ご新規2名様、ご案内。あ、シナモン、ついでにアールグレーの新しいのを出してきて。わかりました。カショウさんのところに行ってきますね。今日もソレイユは張り切って営業中です。と、ブログ更新。シグレ様、外にもお客様がいらっしゃるので、列の整理をしてまいります。 ああ、もう小銭も切れそうじゃねえか。レジのやつはどこ見てんだ。まったくよ。兄様、 またインターネットで注文が入りましたので、予定に書いておきますね。これで今月も半分でノルマ達成です。おめでとうございます。大したことは何も、すべては兄様のケーキが美味しいからです。でも、 兄様、兄様、ゴロゴロゴロ。さっきもブログ更新しましたから、これでまたアクセス増えますね。自慢の猫たちの写真を上げて、見せびらかすだけでアクセスが伸びていく。ああ、こんなに簡単で楽しい広報活動があるなんて。兄様のソレイユが世界進出する日もとおくありませんよ。 まだまだ絶賛営業中ですが、心配はご無用です、兄様。ほら、ご覧くださいませ。おい、職場に、片方が初期下げたら片方がテーブルセットしとけ。案内ばっか聞いとられてっと、中が回んねえぞ。了解であります、アズニャン。 オッケー、ついでに洗い物もしておく。プルメイはチャト一緒にモンシナが出したケーキ持ってってやってくれ。モンシナはちょっとおレジ頼んでいいか。あたしは外行ってナッツをちょっと休憩入れさせてくっからよ。はいはい、仰せのままに。はーい、わかりました。
誰でも一応長女ですからね。周りを見ることには慣れているのですよ。今でこそみんな手がかからなくなりましたが、みんなが子猫の時はしぐれがしっかりと面倒を見てましたしね。私や兄様がいると怠けてますが、やるときはやれる猫ですから、あずきは。もしかしたら、自分が何もしないことで、自立を促したのかもですね。あずきはあずきで、頭の良い猫ですから。お、お持ち帰り用のケーキ、カットして小分けにしないと。じゃあ、休憩入る前に私がやっとこうか？おい、こら、ナッツ！おめえは不器用なんだから余計なことしなくていいっつってんだろ？とっとと今のうちに休憩入ってこいや。余計なこと？今、余計なことって言った？あずきだって無理して高いところの食器取ろうとするくせに。ちっちゃいくせに背伸びして落として割ったらどうするのさ。なんだてめえ、人の身体的特徴ディスんなってご自慢の鈴テストで習わなかったのか。その前に人の言葉遣いすら理解できてないあずきに言われたくないね。てめえやんのか？私とやるつもりなんか？あずきこそやるつもりなの？お店で泣いちゃうけど、いいの？上等だこの長毛種が！ワンパンで返り討ちにしてやんぞ！あずきの猫パンチが正面から当たったことなんて一回もないけど？まあ。やめなさい、お客さんの前ですよ。だってなずきが。だっても何もありません。喧嘩両成敗です。にゃー、昔はなっちゃんもお姉ちゃんお姉ちゃん言ってたのですけどね。私たちの中で一番仲良かったわよね。いつからかすぐ喧嘩ばっかりで困っちゃうにゃー。争いは同じレベルの者同士でしか生まれない。しょうもな。あずきもココナツも大人になったからですよ。猫も人も成長する過程はいろいろとあるものです。ええ、そういうものです。じゃあ休憩入ってくるから。ええ、ええ。後が詰まってんだからとっとと行ってこいや、デカブツ。いら。何すんだてめえ！ああ、ごめんごめん。小さくて見えなかったんだ、失礼。二匹とも、本気で怒りますよ。だって、あずきが！今日は、また一段と激しいですね。激しいって言っても、その違うんだよ。そっちの意味じゃなくてね。シナモンも仲間だと思われるからやめてくれないかしら。ご主人様、ショコラの休憩にココアケーキ焼いてください。焼きたて。
ショコラは本当にマイペースだね。私の愛すべきショコラ。仕方ないから、ブログのネタにでもしてあげます。はいはい、残った、ファイトファイト。あ、シグレ、肖像権の侵害だぞ、取るなって。いくらシグレ様でもこんなところはちょっと、ね、どうして僕はいつもうまくいかないんだろうな。あ、カシオ様、すみません。いや、その、でも、すみません。はい、その、いただいてもいいのでしょうか。僕、私、全然お店の役に立ててないですし。いや、別にブログの写真は気にしてないんですけど。でも、等身大なんて、そんなの余計にダメになっちゃうもん。僕ができることなんて力仕事と掃除と列整理くらいだし。ほんと、なんで僕はこんな脳筋猫に育ってしまったんだろうな。外ですか？にゃっはーい！やっぱ
りお外のお散歩は気持ちいいですね、ご主人様。本日はお日柄もよく、猫的に気持ちいい気温。丸くなりたい。でも、お届けが終わったらデートみたいなものですにゃ。そうそう、デートみたいなもの。だからちょっとだけ丸くなるのも悪くない。ち、ご主人は猫の気持ちがわからない。ああ、はい、そうですね。丸くなりたい天気ですね。その、すみません、カショウ様。いろいろと気を使わせてしまって。そういうことならあの量も納得です。そしたら私の仕事がまた一つ減っちゃいますけどね。ああ、それともおでこに車とでも書きましょうか。軽トラックくらいなら負けないですよ。主人様、見てください、あそこ。にゃにゃ、あれは…ああ、猫のお姉ちゃんたち。こんにちは、お久しぶりです、ペコリ。お久しぶりです、ペコリ。おお、猫ちゃん、元気そうで何より、ペコリ。おじさんもお久しぶりです。元気にしてましたか？ん？カシオ様、この子は？こんにちは。たこ焼き屋のミルクです。お姉ちゃんも猫のお姉ちゃんなんだね。私と一緒だ。にゃんにゃん。うん、一緒だね。にゃんにゃん。苦手っていうか、その、どうしたらいいかわからないっていうか。その、だって、僕がニャンニャンとか似合わないから。ああ、子供は好きなんだよ。可愛いって思うし。ココちゃんはね、なんとショコラたちのお姉ちゃんなんだよ。ああ、お姉ちゃん。お姉ちゃんたちのお姉ちゃんなんだ。すごーい。うちはお姉ちゃんいっぱいいるけど、一番下のお姉ちゃん。一番下のお姉ちゃんなんだ。お姉ちゃんいっぱい羨ましい。いや、僕、私はそんな大したお姉ちゃんじゃないから。うん、お姉ちゃんがいるだけで羨ましいよ。だって、猫のお姉ちゃんがいっぱいいたら楽しいもん。猫ちゃん。楽しくないの？みんないるのに楽しくない？
そうだね。猫のお姉ちゃんがたくさんいると楽しいよ。やっぱり楽しいんだね。よかったー。私もお姉ちゃんのお姉ちゃんたちともお話ししてみたいなー。うん、ソレイユっていうお店に来ればみんないるよ。ちょっと騒がしいけどね。うん、行きたーい。猫のお姉ちゃんたちとお話ししたーい。うんうん、おいでおいでー。いっぱいサービスしちゃう。スタッフ特権。ご主人様はお買い物だから、私がお留守番してるの。あのね、私ね。